どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガーズでございます。今回もまたこの小さなウクレレを使いまして、いろいろな曲に挑戦してみましょう。今回は洋楽でございます。はい、イギリスのロックバンド Coldplay の名曲ビバラビーダ。ビバラビーダ、はい、放題もついてますよ。美しき生命という日本語のタイトルですけれどもね、この曲をガズレレ流超簡単バージョンでやってみようと思いますが、皆さんビッグニュースです。コード4つですから。はい、出てくるコードは F と G7 と C と Am。 あれこれウクレレ習ったその日に覚える、もう超入門コードで、たった4つでこの名曲ができるんです。やりましょう。いつものように2バージョン。最初のバージョンは初心者様でもなるべく簡単に、とかそもそも簡単なんですけど、4つ引きでやった簡単バージョンやって、後半はあのリズム、かっこいいあのリズムに乗って、淡々と、かっこいいバージョンやってみようと思います。2バージョン。最後までご覧になってください。さあ、大好きな曲、憧れの曲、自分で歌う。これ最高です。カラオケ行って歌うのもいいよ。CD とか聞いて、聞き込むのも素晴らしいですけど、自分で弾いて歌う。この弾き語りがもう本当にね、最高に楽しいです。皆さん始めていただきたいです。かといってね、今まで楽器もやったことない人がいきなりちょっと弾き語りとか難しそうって思うじゃないですか。ウクレレさんが助けてくれます。弦4本だしちっちゃいし、いつでも持ち運べてね、いつでも触ってられる。ぜひ始めてください。今ご覧になってるガズレレ YouTube チャンネルを見てるだけでどんどん弾けるようになりますよ。もうちょっとしたらここにリンク貼るんですけど、このリンク先の初心者レッスンはここというところにジャンプしてもらって、そこを数字の 1,2,3,4 って順番に動画を見ながらウクレレ触ってるだけで、あ、私今弾けてるんじゃないってすぐになりますから、これはやった方がいいです。音楽今まで諦めてた方、苦手な方にこそウクレレはね、あるんですよ。さあ、じゃあリンクあります。初心者レッスン行ってらっしゃい。クリック。行ってらっしゃい。そこには私が取りためた600曲、700曲ぐらいも曲があると思いますね。洋楽はもちろん、ハワイアン、最新 J-POP から夏メロから昭和歌謡曲から演歌からアニメソングから、もうありとあらゆる音楽がウクレレ簡単レッスン動画で上がっています。動画を見ながら一緒にセッションできます。ぜひ始めてください。じゃあそろそろ行きましょうか。コールドプレイのあの名曲ビバラビーダ、シンプル簡単バージョンの方からやってみます。1,2,3,4。
のっけたじゃん。はい、シンプル簡単バージョンやってみました。はい、さっきも言ったんですけど、出てくるコード4つですからね。はい、今のはもちろん聞いていただいて分かったように、ガズレレレショートカットバージョンにしてる。ショートカットバージョン、2番をカットしてるんで、2番やりたい方はコード書き出してください。で、今から私のノートを見せようと思って、洋楽の場合はですね、結構コードが多いもんですから、こうこんな感じで歌詞カードをプリント、歌詞をプリントアウトして書き込んだりしてます。はい、はい、こんな感じね。淡々と、これがテーマですね。こう、これがなんかいい感じでございます。なんで、これはで、今日の場合は、これを見せるよりも、テロップの中で確認してもらった方がいいかもしれません。まあ、一応、こんな風に書いてますっていう参考になればということで、基本、これの繰り返し、こればっかりです、これ。これは、鉢が横に倒れてるんじゃなくて、繰り返しってことですからね。はい、イントロから始まって、こうやってザーッといった。はい。こんな感じで進んでいくんですけど、この分かりづらいとか、こう、くるって囲ったり、ここ早口だよとかやったり、すごく分かりづらいときは、もう、カタカナで書いちゃったりして、もう、これ、本人だけが分かればいいんで、はい。早口のところはこうやって、こんな風に書いたりしてますんで、これを参考にしてみる。まあね、その雰囲気が出ればもちろんいいわけです。これ感想のところだけちょっとだけコード進行違ってます。これもテロップで確認してもらいたいんですけど、まあそう簡単、難しいことではないので、まあ動画内でやってみてください。じゃあ出てくるコードは F と G7 と C と Am。これはもうウクレレ習ったその日に、初日30分で覚える4つのコードですからね。やったー、やったー。これは覚えてください。まあ一応皆さんの今後のために、このガズレレ必須コードっていうのを覚えてもらいたいんですけど、これはね、この4つを含めた8個のコードのグループです。これをね、まず覚えてください、ウクレレ始めるとき。まずでも最初に覚えるのはこの4つよ。だからこれを覚えて、あともう4つ覚えたらほとんど弾けますから、今俺がなってガズレレ YouTube でやってる動画をね。そのガズレレ必須、必ず覚えてほしい。以前私がこの解説をしている、めちゃくちゃ簡単なに覚えられる、8個のコードを覚えられる、ここにリンク、動画貼っときますんで。コードを覚えてください。まずは最優先でこのガズレ必須コードを覚えてください。その中の4つですね。心強いです。はい。じゃあちょっとここからですね、かっこいいバージョンの弾き方にいきなり入っていきます。これはですね、皆さん印象的でしょう。これです。こんな感じ。あ、じゃあ F から。止まってる。たいですよね。これは原曲はね、こうストリングスでブッこうなんていうんだろう、チェロっていうのかな、あれでやってるんですけどね。これ図解するとこうなります。はい。この白いとこは最初のコードというか、例えばここの F と G7 の関係を言うと、白いとこは F で黒が G7。じゃんじゃんじゃんじゃじゃんじゃんじゃじゃんじゃんです。わかる？ジャツ、ジャツ、ジャツ、ジャ、ジャツ、ジャス、ジャ、ジャッチャ。だからこの黒いところが一個こっちに来てるから、8ビートのシンコペーションのリズムですね。ずーっとこれが基本的に繰り返されます。ちょっと F と G7 でやってみますよ、ずっと。はい。今のこの F と G でやってる。この感じのストローク。今カッティング入れてますけど、カッティングを入れずにやると、これを左手でパッパッと止める、カッティングで止めると、このムニムニ動いてるでしょ、これをカッティングと言います。8ビートとカッティング、これでやります。今回はチャは入ってこない感じですね。この印象的なこのずっと淡々と続くフレーズをキープしながら歌を歌う、これはなかなかのトレでございまして、もうちょっとガズも今日真剣ですかね。はい。で、この8ビートとカッティングのやり方、ここにリンクを貼るんです。このリンク先はガズレレのホームページの1枚で、ウクレレでできるリズムのいろいろな弾き方のレッスン動画がリストになってます。その中から8ビートと、カッティングはちょっと難しいかもしれない。ちょっとやってみてください。それでこれは特にコード進行もさっきちょっと感じたけど、まあ淡々とずっとこう同じテンションでやるのが結構かっこいいかなと思うんですけれども、はい。で、あとで一箇所だけこう決めというか盛り上がるところがあって、間奏のちょっとコード進行変わるところね、 FAm、FAm、 ここのところの G7 最後2回繰り返すんですよ。つたつたたつたつつたつたたつた、ここで G7 でつたつたたつたつつたつたたつたつって感じで決め、ずたつたたつたつつたつたたつたつずたつたたつたつ、はい、これちょっとやってみましょうか。感想の後半からずたつたたつたつつたつただがだがみたいな感じかな。ずたつたたつたつずたつただがだが、
こんな感じでやりましょう。口で言うのがいい。もう一回、せーの、ズタスズタスタスズタスタタタタタ。はい。それでここから、あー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 って入っていきます。おーおーはもうみんなで本当にもう1000人ぐらいで肩組んでやりたい。肩組んだらウクレレ弾けないからまあ一緒に歌いたい。そんなとこですね。おーおーは印象的です。はい、とっても。さあそんなことを踏まえながら、やってみようと思います。今のところぐらいなんです。あとは淡々とさっきも言ったんですけど、こう大陸的な、もうだって美しき生命ですよ、この曲のタイトルは。こう脈々とこう脈を打つ自分の体みたいなイメージがいいんじゃないでしょうかね。さあやってみましょう。ビバラビバラビーダ、かっこいいバージョンやってみる。ワン、ツー、スリー、フォー。もうこれ淡々とタッタッタッタタッタッタッ、これを淡々と続ける中で歌がこう入ってくる。結構深いですこれは。まあ本当にまあ脈々とつながる美しく生命というか、ビララビーダ、すごいやってみたいですね。おーとか大合唱してください。あー素敵ですね、音楽ってこんなちっちゃいのにね、あんなこう壮大な曲ができるなんてびっくりです。はい、どんどんやってください。弾ける方はどんどん仲間に教えてあげて、楽しい音楽みんなでやりましょう。ありがとうございます。ガズレレではいろんなことやってます。イベント情報や本出してます。いろんな本出してたり、このウクレレ売ってたりとかね、 T シャツとかいろんなグッズもあります。いろんなご案内これからします。どうぞご覧になってください。はい、どうぞガズレレホームページご覧になってください。どうぞこちらにリンク貼っておきます。ホームページを見ていただくとも大体のこと書いてありますんで、チェックよろしくお願いしますね。はい、でイベント情報なんですけど、3月イベント行きます。3月30日四日市、3月31日は浜松行きます。はい、その後の予定もバーッと書いてありますんで、チェックしておいてください。詳細はホームページに書いてあるので、よろしくお願いします。そのイベントが続くと何に向かっているのか。はい、こちらです。2019年9月1日日比谷のヤオンデカズレレ、こちらですね。もう始動し始めています。今もうちょっとするともう本当に詳細公開されるんですけど、今しばらく待ってくださいね。
で、ホームページに行くともうその特設ページは一応できてるんで、ちょっと一回覗いてください。随時更新してます。今はまだあんまり情報ないですけど、 LINE アットなんかはホームページのトップページに出てますんで、 LINE アットで、最新情報ゲットしていただく、これもお願いいたします。でですね、ガズさんいろんな、イベントもちろんやってるんですけど、本も出してますよ。はい、こっちの方は主婦の友社から発売されてる私の人生って、僕がね、白血病で骨髄移植させていただいてるんでね、もういろいろ考えることがある、そういうことをうまいこと伝えてくれた本なんで、これぜひ読み物です。こちらぜひ、主婦の友社、から出てますんで、全国の本屋さんで注文など、書店にもあると思います。よろしくお願いします。はい、こっちリッドミュージックから出てるウクレレ教則本、超初心者向け、これはものすごい大ヒット中です。もう4スリぐらいの重版になってますから、よろしくお願いします。はい、こっちは毎度おなじみガズレレ歌本シリーズで、今もボリューム5まで出てます。累計3万部。もう全部手書きです。このさっき見せたこういうのが全部スキャンされて、ちっちゃいこのね、これです、これ。はい、ガズレレ歌本。こんな感じで出てます。1冊につき50曲入っていて、ボリューム5まであるんで、250曲ぐらいの歌本になってます。ガズさん、CD も出してるんでね。レッツゴー最高。これ CD なんですよ。はい、こっち。かっこいい版と、練習版の CD。これが、ね、私のガズレレ仲間の人はこれ弾けるようになっておいてください。お願いします。これも、ホームページに書いてあるんで、CD。ああ、もう盛りだくさんですよ、もうガズレレで。もうね、伝えたいことがいっぱいです。大変です。フォローしておいてください。ホームページ見てください。それでは、また音楽で楽しい時間をいっぱい過ごしましょう、皆さん。楽しい人はどんどん教えてあげて、豊かな人を増やして、自分も豊かな。最高ですね。ありがとうございます。またよろしくお願いします。さよなら、バイバイ。